が変わったかよくわからんけど、ここスイッチ入るんだろうなこれ。そんなに目立った変化はないんだけどな。変わったのかわからんだけどこれには。
ちゃくちゃいいかな。こんな気がするやつな。ただ元気はいいんだけどな。めちゃくちゃ走られちゃってめちゃくちゃ走られちゃってそんなもうこっち来てから3枚目ですこっちで当たりました。そうですね、こっち来てバーッと当たりました。外れたあ切れただろう今。切れた、外れたんか。これ先っぽが引っかかっとってヒント出へんかった。せっかく食ったんで。みんなから食べちゃってもう待っちゃうよなこれ。よし上げてもうみんなが突っ込まれると厄介だし。早いとこ取ればいいんだけどまたでかくて取れへんし。まあいったなこれ。竹をクリアしんとまずい。目印が目印がいっちゃう。うわまたでっかいゴミ来たな。何かけた。やばいな。あいつやり過ごしてからの方がいいかな。ちょっと大きいってもらって。こいつをやり過ごしてからじゃないとどうしようもねえぞこれ。よし、いらっしゃい。よし、今がチャンスなんだけど。お、いいか来た。よいしょ。なんだかよ。
よっしゃ、よかった。取れた。長い道のり外れてばっかだ。分かりかわからんような重さだったさ。でかそうだな。うわ、またゴミ来た。重かったぞこれ。ゴミがいっぱい来たな。お前ここら辺でこれより過ごしてからか。ゴミだらけで取り込みできへんな。どうだよしよし、ブラックを見込んで。分かるか分からんほど大きさじゃねえな。
箸持ってきてないんだけどやべえなおい。まあゴミはちょっとしかないで、わずかなゴミがあんなとこに来た。最後まで死んだふりして頑張るね。よいしょ。よいしょ。こらしょ。こらしょ。こらしょ。あ、おむで。よいしょ。あ、外れた。切れたに切れた切れた切れたよ。なんで？さっき結んだばっかな。